つまであげるんですか、あんちゃん。いやもう離乳させたいんですけど、55日目ですね。ピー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 言って子犬の方に行きたがるんですよね。ブリーダーさんと相談してね、もうあんちゃんをね話すことにしました。下のケージに入れておかなと思ったんですけど、ね、やっぱりねみんなと一緒にいることも大事なので、はい、もうそのまま上に連れてきてます。もう子犬の方に行くんですよね。ほらまた行ってる。ダメダメダメ、行けない。はい、上上、はい、犬のとこに行くのに高速です。もう下でケージ生活してもね、何のこの子のために何にもならないので、まあ上に連れてきたらもう結局子犬の部屋に行くでしょう。もうせっかく上までも抱えて上がってんのに、こんな状態やからもう。で、外したら、おっさんの目を盗んでいろんなものを食べるでしょう。ケージにしようと思いましたけど、もうチェーンにします。もうチェーンは噛み切れないので。おっすー、おはよっすー。すごい、首輪も抜いていってる。首輪とハーネス抜いてどっか行ってる。ほんまもお前ももうここにおらなしゃあないな。それか上でもあれやな、ケージやな。あーちゃんおいでおいで、あーちゃんなあ、こナナおいで、はい、ナナ一緒に上行こう。おいで、あんたいい感じになってきてる。やっぱりあれなんですよね、あんちゃんと一緒にいるの、あんと一緒にいるの。ナナナナおいで、ナーコナーコちゃん、なあこ、おいで。はい、おいで。はい、こ。はい、こ。やっぱり行かれないんですよね。まあ、なあこはね、もう上においでって言ったんですけど、やっぱアンがここにいるから、もう私もここにいるみたいな感じで、もう上に上がってこないんですよね。ナナがね。上に来てフリーにすれば、いろんなものを食べる。リードにつないでいれば、そのリードをかじって切ろうとする。で、ケージに入れたら、ワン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 吠える。もう、どないしたらええな、と。どうしたもんですかね。